はい、ではまた、オープニング始めていきます。いつものように、5秒前からカウントしましょうね。はい、ではよろしくお願いします。お願いします。5、4、3、2、1。皆さん、こんにちは。高坊のキックオフ第6回目。本日も始めてまいります。前回は競技者のことに関して、選手のことなんですけれども、ちょっと詰め詰めと言いましょうか。ボリュームがあったものですから、様々な、用意していた画面とかをですね、すっ飛ばしてしまいまして、そのままお話を続けていきました。ちょっとその辺のこともありましたので、前回ご覧いただきたかった、YouTube、配信をご覧の皆様にはご覧いただきたいものがございますので、ちょっと画面をいたします。ですね。こちらなんですけれども、ご覧になってますけどね。はい。第3条の競技者で、選手という言い方をしましたので、こちらが一番スッキリくるんじゃないかというふうに、個人的にも思っていると。で、あと必ず、チームにはゴールキーパーの存在が必要ですので、必ず怪我をしたとかですね、してしまうと、プレーは止めなければいけないということをお話ししました。で、また、競技規則の改正があって、従来3人までの交代だったのが、5人までに増やされましたと。で、あと、回数制限も大会とかによってはありますよと。で、延長戦に関しても、1人増える、交代も規定として、認められますということで、なので、合計で、6人とかですね、1人増える場合もありますし、そういったのも大会要項で、確認をしていっていただきたいと。で、また試合前に、何かが起こったということなんですけれども、3つのパターンがありまして、試合の登録の用紙ですね、メンバー表というものなんですけれども、こちら、チームリストという言い方しますが、これを本部に提出する前に、例えば、チームの選手が、例えば、スタジアムを破壊したとか、相手チーム、スタッフなどにですね、暴力を払っ、あ、暴力を振るったとかですね、そういった会場に相当するような行為が仮にあったといった場合は、主審はですね、その選手を登録させないということができます。で、それは、主審はですね、その場面ではカードを提示することができませんので、そのチームの監督にですね、これこれこういう事情で、この選手の登録は認めませんということを伝えていただいて、あとは、審判報告書という書類にですね、その事実を記載をすると。で、おそらく重要事項報告書という別紙のものがありますので、そちらに、事情を記載するということになるでしょう。ということになります。それと、あと、チームリスト、メンバー表には登録をしたけれども、その後に、競技者が、先発メンバーですね、退場になってしまったと。試合前に退場になってしまった。という場合は、その時点で、選抜メンバー10人にはなるんですが、サブ交代要員の人から1名補充することができます。それで11名を作って、試合に参加させることができます。で、この場合、サブの交代要員の人数をまた1人追加できるかというと、それはできないということになります。で、今度、試合中に、
おいて、選手が退場になった場合、まあ、これはもちろんもう、10人でやる、1人少ない状態でやるということになります。で、サブ、交代要員の方が退場になってしまったという場合は、その交代要員の補充はできないということですので、適用を間違えないようにしてください。それと、実際の試合中、交代が行われるとき、こちらは、最大11名の試合ですので、一瞬でも12人にしないように気をつけてください。ということですね。それで、必ず、記録カードに照合して、誰がアウト、誰がインするっていうのを必ず、記録しておいてください。でないと、交代の数を超えた交代を認めることになって、その試合がうまく成立になるような場合も可能性としては出てきますので注意をしてください。で、ゴールキーパーとの交代に関しても、まあ、試合の停止中に、主審に伝えてくださいということになります。試合中勝手に交代しますと、プレーの停止中に、今度は両ゴールキーパーと入れ替わった当事者に警告、イエローカードが出てしまいますので注意をしてくださいということで、あります。で、まあ、あとですね、両チームからそれぞれ交代があったという場合も、それぞれ1回とカウントしてください。各チーム1回ずつの交代ということになりますので、カウントも間違えないようにお願いします。で、今日の第6回目ですが、一応予定としてはありますが、もしかするとまた途中で時間切れのタイムアップになる可能性もあります。前回の競技者の続きですけれども、こちらも一応今お伝えしたところです。で、あと外的要因と部外者ということ、それと得点の時ということ。で、4番目にキャプテン、まあ、主将ですね。こちらと、あとまあ雑談、次回の予定ということで、うまくいったかどうかはわかりませんが、進めてまいります。画面をこのままにしておきます。ですね。外的要因と部外者っていう言葉が、競技規則の中に出てきます。これはですね、外的要因と言いますのは、メンバー表、まあ、チームリストですね。こちらに登録されていない、まあ、全てのものと考えておいてください。人であったり、物であったり、まあ、動物ですね。まあ、全てが、このチームリストに記載されていないものが、外的要因になります。部外者というのは、まあ、なんか外の人のようになりますけれども、では、競技のフィールド、まあ、プレーするあのフィールドの中にいてはいけない人のことです。で、チームリストに記載しているものを主として、対象にしています。なので、例えば交代要員とか、チーム役員ですね、監督さんやらコーチ、医療スタッフ含めて、一応、まあ、部外者になり得ます。で、この外的要因と部外者なんですけれども、プレーの進行中にですね、まあ、あってはならないんですけれども、入ってきちゃったらどうするかっていうことなんですけれども、まあ、部外者が、そのプレーを妨害しちゃった場合は、そこから、まあ、直接フリーキックになりますよと、ということになります。で、外的要因が妨害しちゃったらどうなるのかということですが、例えば、まあ、観客が入ってきたりとかですね。あとは、まあ、例えば、警備員もそうですし、あと、動物に関してですね、犬とか猫が、あと、鳥とかですね。稀に侵入してくる場合がありますが、そういったものが、プレーを妨害したと。場合は、まあ、そこでドロップボールということになります。ドロップボールっていうのは、主審が腰のあたりにボールを手で持って、それを真下に落っことすと。で、地面についたらインプレー再開ということになります。で、その場合は、まあ、だいたい最後に触れたチームの方にドロップさせます。で、相手チームは、そのボールの位置から4メートル離れなきゃいけないと。
ということになっていますので、これもまあ、後々触れていきますので、とりあえずドロップゴール、外的要因の場合はドロップゴールになる。大会方法ですね。なっていきます。で、次にですね、競技のフィールド外の競技者ということなんですけれども、主審の承認を得て、まあ、治療とかでですね、一旦外に出た。その選手が、主審の承認を得ないで、競技のフィールドに復帰した場合は、警告、イエローカードを提示されます。で、競技のフィールドから外へ出る場合も、基本的には主審の承認を得ないといけません。ただし、これは意図的に、競技のフィールドを去る場合と書かれてあります。何らかの戦術的な理由でですね、外へ出てしまうという場合があります。例えば、オフサイドラインを崩すようになるとかですね、そういった場合があります。それも警告の対象になります。ただですね、プレーの流れの一環で、まあ、多少一回外へ出てまた戻るような、そういう連続的な動きの中であるならば、それは全く違反には、反則にはならない。ということです。ですので、その辺を間違えないようにしてください。で、この競技のフィールド外の競技者が、まあ、勝手に復帰して、現在動いているプレーを妨害した場合ですね。そうした場合は、その妨害のあった場所からの、直接フリーキック、相手チームの直接フリーキックで再開となります。そして、妨害はなかった。まあ、ただ、まあ、主審の承認を得ないで入っちゃったといった場合は、そこでプレーを止めた場合は、ボールのあった位置から、間接フリーキックということで、まあ、ちょっと反則の、なんて言うんでしょうね。悪さという意味で、直接フリーキックか、間接フリーキック。この直接関節って何かっていうことなんですけれども、まあこれも後の12条のところでお話もしますけれども、簡単に言うと、キッカーが蹴ったボールが直接ゴールに入った場合に、それが得点となるのかならないのかの違いがあります。関節フリックの場合は、キッカー以外の競技者、まあ、味方、相手問わず、誰かに触れなければ、ゴールに入っても得点にはならないというものです。直接フリックは自分が蹴ったボールがダイレクトにゴールに入った場合は得点が認められる。そういうキックの違いがあります。それで、今度ですね。得点があったときに、競技のフィールドに部外者がいた場合。こちらですね。これは昨年までの競技規則ですと、得点を認めてはいけないとなっていました。で、今回23、24年、これ西暦の、2023、24というのが2024年。これの、今回の改正によっては、部外者が妨害を、まあ、しない限り得点を認めていきましょうというふうになっております。ということですね。なので、皆さんの記憶の中で、もし残っていればです。私も記憶をちょっと忘れてた部分があったんですけれども、男子のですね、ワールドカップのカタール大会、昨年ありましたけれども、そこの決勝戦で、アルゼンチン対フランス戦。そこでの得点シーンで、アルゼンチンのメッシ選手がゴールを決めたんですが、その時に味方のいわゆる交代要員が多分得点をもう予期したんだと思うんですが、痛み足ですかね。喜びをちょっともう多分抑えきれない感じで、競技のフィールドに入ったようなんですね。それで得点を、
その後、得点を、したということで、本来だと、得点は認められなかったのではないかと。で、フランス側が確かなんか抗議をしたような記事がありました。ただ、これももう、試合がまあ終わってしまったので、おそらく、結果的にはもうこのままアルゼンチンの優勝で、幕を閉じてしまったので、その後に関しては、まあ、わかりません。もう結果は結果で、決まってしまいましたので、まあ、おそらくそれが影響というかきっかけなのか、今年の改正につながったのではないかな、というふうに考えられます。まあ、一応それもですね、チームでまあ、しっかり、まあ、管理をしてもらって、あとまあ、大きな大会ですので、まあ、できるだけ第4の審判員が、まあ、コントロールですかね、していくしかないかなと。勝手にフィールドに入らないようにということですね。こうしていってほしいということです。で、最後5番目、キャプテンなんですけれども、競技規則でも特別の地位とか権利、まあ、権限はないんですけれども、一定の責任はありますよっていうふうに書かれています。非常になんか曖昧でよくわかりませんが、キャプテンは、まあ、大体こう、試合前のポイント数の時に、参加します。それと、やはり一定の責任ということですので、例えば試合中に、まあ、両チームで、まあ、ラフなプレーが起こってしまって、揉めてしまうといった場合に、まあ、それを収拾するような、まあ、立場であってほしいと。まあ、チーム内をコントロールしてまとめてほしいという趣旨での、まあ、一定の責任ではないかなというふうに考えられます。で、画面を一旦戻して。ということで、一応この競技者に関しては、まあ、こういった形で定められています。で、またですね、前にもお話ししたかと思うんですけれども、例えば、チームリストで、11人先発メンバーを登録していたと。だけど1人が何らかの事情でまだ到着していない。で、そういった場合に、後から到着してプレーに参加できるかというと、それは参加できます。けれども、先発メンバーの欄に10人しか名前を書いてなかった。で、先発予定だった人が後から来たといった場合には、その人は当然登録してないので、ベンチ入りもできない。で、交代要員の人からも補充して11名ということはできない。ので、必ず11名の名前を書いておいてください。そうすれば、後からサブのメンバーとも、まあ、入れ替え、交代という形で、また11人で、プレーが続けられますので、もうたまに10人の記載をしたまま提出するってことが、たまにというかもう、稀です。稀にはあります。だけども、もう本部に提出して、もう試合も始まっているので、後からごめんねっていう形で、もう、そのまま、お客さんという形で、まあ、来てもらうとかですね、そういった形になってしまいますので、まず必ずチェックをして、チームリストに11名登録されているのか、で、出場停止した方いないかどうかですね、その辺を確認していただきたいというところをお願いします。いったところで、あとはですね、もう一度画面を。プレイの邪魔をしたときにと、発展があったときに、どうしたらいいのですね。発展の地位。今、雑談に入ります。で、実はですね、2週間か3週間ほど前なんですけれども、高校生とクラブチームが、まあ、混在する大会でですね、審判で行きまして、主審で、を担当したんですけれども、ここで、試合が終わった後に、片方のチームのおそらく関係者からですね、今日は非常にいいコントロールでしたと。
前回は、すごいヒートアップしてた、試合だったけども、今日が良かったよって言われたですね。それで自分も、あ、良かったんだなと、今日のコントロールがうまくいって、両チームとも不満も、まあ、さほど出ず、納得して、勝ちと負けを受け入れたんだな、ということで、非常に自分も、あ、やって良かったというふうに、ほっとしています。で、先週の試合なんですけども、まあ、人工芝は人工芝なんですけれども、非常にもう絨毯のようになんかもう薄い感じの、もう芝とは言えないような感じ。で、しかももう改修も何もせずに、ラインがすごい薄いんですね。で、日中だとまあ見えるんですけども、夜になると、本当にもう、地面に立ってると、タッチラインとかゴールラインがもう、ほとんど見えないという感じで、とってもやりづらかったです。で、前にもその会場は、審判報告書に、ちょっとこういう事情で、試合には向いてませんよと、ナイターの試合は少なくとも向いてませんよっていうのを書いたんですけれども、まあ、何も変わらず、久しぶりに来たらやっぱ案の定、条件が悪かったです。で、ゴールネットも非常にこう、古いままで隙間が空いてて、で、前にも言いましたように、ビニール紐ですね。それを持っていったんですけれども、それでまあ、なんとか縛って、ある程度のところは、まあ、応急処置ができたんですけれども、ほぼもう、まあ、賞味期限切れと言いましょうか、もう、緊張した方がいいんじゃないかっていう感じのゴールでした。本当は、厳密に言うと、良くない、状況で試合はしてしまったんですけれども、もうあれを試合するなっていうと、もう完全にもう、まあ、逆に、なんでって、両チームから出るかと思うので、一応、そのゴールポスト、ゴールバーの部分は、できる限りの補修はして、ビニール紐で結んで、まあ、ボールが、まあ、内から外、外から内へこう、誤審というか、ゴールの判定で影響のないような形では、進めました。やはり照明も非常に暗いので、近寄っていくしかないんですけれども、あまり近寄ると巻き込まれるという危険もあるので、非常にこうやりづらいところでした。で、そこのこう、なんていうんでしょうね、グラウンドの周りが住宅街なんですね、すぐ。なので、あまりこう強いルックスの照明もつけられないという多分事情もあったんだと思うんですが、もう少しこう、低くてもいいので、もう少し競技場内を明るく照らすような工夫をしてくれたらな、というのは、正直印象として持ってます。3なの分前で、です。やはりまあ、20代とかであればもう少し末力とかですね、良くて、まあ、いいのかもしれないんですけども、ちょっと照明のルックスが弱いと、見たいところが、すぎて暗くてあんまし見えないということも、まあ、言い訳やましいんですけれどもあるので、もう少しこう、LED ライトですね。そういった形の明るい照明にしてほしいな、というのもあるんですが、まあ、立地条件上仕方がないので、まあ、その中で最善を尽くすのも、まあ、審判員かな、ということであります。で、今、女子のサッカーワールドカップも今開催中で、日本が見事3連勝で、決勝トーナメントへ行きました。やはりテレビでどうしても見たいですよね。パソコン、ネット環境からでしか、まあ、海外の他のチームの試合は見られないので、まあ、放映権料の高騰もあるんですけれども、日本の放送局も頑張って、決勝トーナメントぐらいは、全試合、放送してほしいなっていう願望も、難しいですけれども、あります。で、次に次回ですね。で、次回は、第4条で、競技者の、用具に注目して、お話を進めたいと考えております。この用具もですね、なかなか規定されていないものもあったり、非常に、
団体によっても、厳しく、規定するとか、こういうのもありますので、その辺も触れてまいります。では本日はですね、少し早いですけども、この程度にします。この番組ではですね、リッスンラジオ、マイチューナーラジオで、来ています。また YouTube でも当日配信しております。また質問がございましたら、FM 技能案まで、メールでお願いいたします。では以上となります。ありがとうございます。レコーディングの方も一旦止めますね。